いよいよね、今日でホタテ漁終了の日です。今日ね、目なし漁港、何船かな、巡航丸かな。さて行ってみますか。よし、最後気をつけてやりましょう。よし、到着。はい、今日はね、5エサシマルと2エサシマル。今入ってきたね。よし、最後積んでいきましょう。よし、じゃあ積んでいきましょう。はい、どうも。じゃあ帰りましょう。よし、おろし終わった。あとは剥くだけ。明日どうかな、嵐にならないといいけど。よし、あとは明日。よし、見ろ、最後の貝抜き行ってくるよ。今日で終わりだ。気持ちよさそうだね。いつの間にかそこの場所取っちゃって。座るとこないじゃん。外はどうかな、風の音聞こえるし。嵐かもしれない。じゃあね。行ってきまーす。今年最後の貝むき。吹いてる。嵐。嵐かー。七重刺しまではそっちに、あっちの奥に着くんだね。